さんお疲れ様です。私タロスと申します。今日は次の日 UM の並走電車っていうのをやっていきたいと思います。今ね外でめちゃくちゃ雨降ってるんで、この雨が恐怖を洗い流してくれると信じてやっていきたいと思います。ではスタートしていきましょう。まあ、なんやかんやね、今までのシリーズもそんなにビビらずにやってこれてるんで、まあ何の問題もないでしょう。ホラー表現が含まれています。電車でのプレイおよび視聴電車でこれやる人いないでしょう。知らないけど、やってる人いたらごめんね。まあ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 、結構ね、まあシリーズ1から5までやってきたからね、うん、大体の傾向はつかめてる。予習と傾向はもう完璧。もうね、もう大学受験で赤本をクリアしたと言っても過言ではないよ。てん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 、かわいいね。おい、ありがとうございます。はーい。てかなんか釣り革の位置すごい謎だね。あ、違う、なんか遠近法で並んでるように見える、見えたか。次の駅で降りなくちゃ。改札に近いドアまで移動しよう。改札遠いのか。結構あれ、なんか降りるとき改札とは気にするタイプ。うわ、びっくりした。おー、びっくりした。え、後ろの、え、後ろの指名手配怖っ。これあれかな、女性専用車両なのかな。女性の方しかいないね。うん、俺乗ったことないからわかんないけど、こんな感じなんだね、女性専用車両って。あ、めっちゃ おっちゃんおるやんって思ったら女性だった。本当に失礼しました、申し訳ないです。並走電車っていうから、並走してる電車になんか怖いのが来るのかね。あ、おじさんいるわ。あ、全然女性専用車両じゃないわ。あ、急におじさんゾーン入ったね。ものすごい、おい、こっち見んな。え、いや、急におじさんゾーン入るやん、マジで。ガタンゴトン、ガタンゴトン。おーい、おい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 、もっとおとなしく動けよ、電車よ。電車に何癖つけてもしゃあねえんだけどさ。はーい、左側。これが出口に近い改札、あ、違う、改札に近い出口。てか、なんかこういう髪型いいよね。お下げっていうのか、なんかこう2つくくりにしてるのかな、この子。なんか俺こういう2つくくりにしてる髪型すごい好きなんだよね、実は。うん、なんかなんていうかわかんないからあんまり人に言わないんだけど、こういう髪型すごい好きなんだよね。これ多分2つくくりにしてるよね。うん、ドルルルルン、引き込まれないようご注意ください。あ、どこに引き込まれるんですかね。あの世とかですかね。へへ、楽しみで仕方がねえぜ。早ない、ちょっと待って、早ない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 、牙向いてくんの早くない。ちょっと待って、音が物々しすぎるのよ。へえ、ジョーちゃん、なんて本読んでるんだい、なんて本読んでるんだい。アレクサンドル・デュマの岩窟王かい。俺はあの小説大好きだよ。いや本当に怖いんだ。ちょっと待って、めちゃ待ってね。マウスのカーソルがずっとあった、ごめんね。まあ、ゆっくりゆっくり歩いていきましょう。ゆっくりね。ゆっくりね。今のところおかしいところ何もないね。いたね。おかしいところあったね、今。明らかにおかしいところあったね。明らかにおかしいところあった、今。うん。ゴイゴイス怪しいとこあったわ。うわ、なんかあのタイプのイヤホンすごい懐かしい。なんかあのね、ポスターやめてほしいね、電車で。ああいうポスター電車やんのやめてほしいね、ほんとに。なに、後ろに幼女。幼女、もうあの幼女何もおかしくないね。普通窓見てるだけの幼女だからね。うん。何も怖いことはない。おかしいことも何もない。今電車が発進しただけだからね。うん。急に加速したとかそういうわけではないと思うんだ俺。きっとそういうわけではない。ちょっとおかしいおかしいおかしい。おかしくないね。うん。何もおかしくない。あ、なんか後ろ姿怖い女の子いるね。うん。なんかすごい後ろ姿が怪しい女の子いるけど、多分あれは何もおかしくない。あれはきっと何もおかしくない。おかしいのはきっと僕の頭なんだ。うん。きっとそう。ちょいちょい肘がマウスに当たってマウスカーソルが入ってるわ。ごめんね。ふふふじゃないのよ。何もおかしい。何がおかしい、何がおかしい。俺あのルローニケンシンの消えた女の子、女の子ディサポイントメントした。
え、なになになに。え、だから、だから、だから物々しいのよ、次の日が。ね、明日、また明日とか言うときにせ、なさ、なんかそういう物々しい言い方する？また次の日みたいな言い方する？いや、ちょっと待って、なんか外暗いね。外暗いね。天気悪いのかな、今日。今日ちょっと天気悪い日なのかな。うん、きっとそうだよね。うん。多分天気が悪いんだ、今日は。あ、こちらこそありがとうございます。こいついつも次の駅って言ってんな。こいついつもなんかあの次の駅って言ってんな。駅聞かないタイプかな。うん。ずっと同じ人乗ってね、あのメガネの女性ずっといない、もしかしてだけど。あ、なんかすごいあのキムタクさんみたいな人。なんかすごいイケメンっぽい人いるよ、すごい。すごいイケメンがいたね。うん。今の女の人は見なかったことにしよう。うん。申し訳あるから、申し訳あるから、申し訳あるから一回黙ろう。うん、あるから申し訳。え、立った。申し訳ある人は立てるから。うん、立てるってことは大丈夫。こっちを見ないで。今からハギョ禁止ね。君たちハギョ禁止。ちょっと待って、ちょっと待って。おかしい。窓の外から女の子がこっちを見ているわけがない。いや、こんにちは、こんにちは。お母さん、ちょっと待って、おかしい。なんでこん、ちょっと、なんていう本読んでるのかな。ちょっと待って、今手2個張った。ちょっと待って、今おかしかったよ。ぐちゅぐちゅぐちゅじゃないのよ。ぐちゅぐ、上唇から下どうしちゃったのね。ねえ。バキにいたよね、そういうキャラ。なんか、あの、ハンマユージローに、あの、皮剥がされた人いたよね。スカート短くない？女の子。ね、君ちょっとスカート短すぎるよ、それ。ちょっと高速違反だから。高速違反だから、マジでそれ。怒られちゃうよ、生徒指導の先生に。うわあ！なんで夜によって電車でそんなことすんの？場所選べよ。電車ですんなよ。バグってる。ピント合ってない。ピント全然合ってないよ。背景のピント全然合ってない。どこ見てんの？背景。背景めちゃくちゃずれてた、今。あ、こちらこそありがとうございます。もうこれ、アナウンスだけが救い。アナウンスだけが俺の味方。アナウンスだけはもう俺を裏切らないでいてくれ。ほら、もうなんかもう最初からおかしいもんね。もう最初からクライマックスだもん、あの女の人。あの女の人最初からクライマックスだもん、マジで。いきなり目が赤くなってるよ、マジで。何？リュークと契約した？なんか、人の寿命とか本名とか見えるようになってる、もしかして。俺の本名バレてる、もしかして。え、俺の本名バレてる？あ、片目だけ出して偉いね。驚かさないようにね、顔出さないようにしてくれてるんだね。偉いね、君。うん、将来きっといい女の子になるよ、君は。対向車はみ、ちょっと待って、顔歪んでるよ。顔すごく歪んでるよ。どうしたのかな。どうしたのかな。うわあ！お前、経費削減で白黒コピーしたみたいになってる顔。ちょっぷ。無理。もう俺電車乗れんくなるからやめて。で、ダンゲル。え？そんな電車ある？この扉開きませんって言ってダンゲルって貼ってある車で電車ある？故障したのかな？いや、納得すんなよ。明らかに不自然でしょうがや。やばいって、猫ちゃん、おじいちゃん、ガン決まりだよ。なんか決ま、おばあちゃんは決まってるよ、マジで。あと、優先席にみんな席譲って、偉いね。なんか目赤くてもビビんなくなってきたよ、俺ね。これは怖いわ。左側のおばあちゃんめちゃくちゃ怖いんやけど。左側のおばあちゃんめっちゃ怖いんやけど、どうしたん？飛び降りる勇気より相談する勇気、なんか、むちゅーん、こっちみんな。新聞見てろ、バカ。おい、こら！新聞見ろっつってんだろ。なんか見たよ、あれ。次の日4話ぐらいか。4話ぐらいで見たよ、あれ。閉ざされた未来かなんかの時見たよ。こらー！
こらー、そんな狭いところに入ってるんじゃありません。広いところに来なさい。無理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 待ってましたみたいな面してんじゃねえよバカ野郎。田舎へ恋になってるんだけどね、田舎へ恋になってるんだけど、何この圧のある広告ね。さっき田舎に住もうみたいな感じじゃなかったっけ。田舎へ恋になってるんだけど。あー、アナウンスさん、あー、よかった、アナウンスさんだけは俺の味方なんだ。きっと一緒にこの狂った世界を抜け出そう。なんかこれ外の風景すごい、なんかあの大阪の梅田駅っぽいんだよね。なんかあの分かる人いるかな、うん、すごい梅田駅っぽいんだよね。なんかこの海がある感じ、あと橋がある感じ。実は右側かもしれないね。へへ、まあこういう冗談言うぐらいにはね、まだ余裕あるから全然大丈夫、余裕。はあ、まあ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 、何も今のところ怖いことはないね。うん、あ、後ろになんかいるけどね、大丈夫だねあれは。うん、きっと大丈夫大丈夫。うん、大丈夫だよ。赤いよ赤いよね、赤いことある？そんなに電車の降りるとき赤いときある？ないよね。うん、ないと思うよ。これ来るよ来るよ、みんな来るよみんな来るよみんな来るよ。これ来ないんかい。おお、あ、もうちょっと作っちゃうの？え、もう作っちゃうの？早くない？早くない？ちょっと待って、心のズンビがまだなんだけど、作るの早くない？いや、おかしいやろね。ね、おかしいでしょね。女の子何も思わないの？外が真っ赤っかなこと何も思わないの？マジで。え、赤と黒。アナウンスのお兄さん。あ、終点なんだね、次は。もういいんじゃないかな、移動しなくて。もう移動しなくて。こわー、あれこわってか、あれ指名手配犯かと思ったら指名手配犯じゃないんだ。あれ映画の宣伝かなんかだったんだって。これもとこの扉も開かなくなっちゃったんだ。で、あの女の人はもうなんかイマジナリー女性になっちゃったね。もうイマジナリーウーマンになっちゃったね。これ取れすぎたらなんか来るよ。これ何も来なかったわ。うん、大丈夫そうだね。うわー、びっくりした。え、後ろ、え、うわー、さすがにこれは気づけよ。いやーじゃないよ。やばい。え、この扉開きません。めっちゃ見てる、めっちゃ見てる。ドアの外からめっちゃ見てる。いや、あー、すごい ASMR。 え、だからすごい錆びてない？めちゃくちゃ老朽化してるよ電車。めちゃくちゃ電車パンツ。ちやばいってこれ、ほんまにやばいってこれ、ほんまにやばいってこれ。え、なんかおかしくない？なんか、あ、見てるのか。え、ちょっと待って、目がやばい、目がやばい。え、ちょっと待って、え、ちょっと待ってちょっと待ってって言いながらスマホを、ゴー、田舎へ来い。カカシがカカシの顔が、え、なんで、ただいま、なんてただいまなんて言った？全然聞こえ、うおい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 、何今の、あの金魚とゴリラを足して二乗したみたいな見た目のやつ、めちゃくちゃやばいって。あれやばいって、あれニニーバオルとかそういう感じ。てか、ふっ、一人でよくない？やり直せるわけがないじゃないって。ちょっとそれ閉ざされた未来で聞いたよそれ。ブーって、遊んでない、なんかね、ね、遊んでない、なんかバイノーラルマイク買って遊んでない、もしかして。おじいさん怖いって、しょこってく、うわい、出たよね今、うわい、あ
開いてるよ、扉。扉開いてるよ。おい！開いたよ、扉。車内の立て付けが大変悪くなっております。ってレベルじゃないよね。気をつけて。おい！は、イマジナリーウーマン。あのさ、釣り革に手があるの本当何？もしかして女性と手が握れる新手の釣り革？もしかして。うわあ！え？いつになって離れてくれんのこいつ？え？全然離れてくれへんやん。は？あ、進むってこと？おい！動くな！動くな！ひっついてろ。え？え、ちょっと。なんかあの、うわーい！ちょっとごめんね。ちょっとごめんね。椅子直す。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。あの、音入ってるかわかんないけど、椅子倒しちゃってさ、今。あの、急に立ち上がったから。ちょっと待ってね。あ、めっちゃこっち見てる。え？どうしたの？え、何？あれって何？僕のこと見てる？もしかしてあのイケメン誰みたいな感じで画面の中から俺のことを見てるのかい？あ、どうも、私タロスと申します。そう、あのイケメンは僕です。え、どういうこと？どうして私が向こうにいるの？え、どうして？てか目赤っ、女の子。私は何の電車乗ってるの？いや、こっちは聞きたいんだけど。まず、あの、乗ってるのは電車？そもそも電車に乗ってる？右側になったんだね。ちょっと待って、圧かけないで。圧かけんで。お出口に圧かけんで。え？何が起こったの？かい？あ、エンディング？エンディング？ちょっと待って、喉がちょっと、あの、喉をマジで。うわっ！ああ、よかった。いつものおばあさんだ。いや、怖えな。でも乗車してる人は変わんないっていうのは、そういう伏線があったのかもしんないね、もしかしたら。うん。いや、その説あるよ。これはあれかな？あの、最初に乗った電車の風景かな？うん。あ、スタッフだ！スタッフだ！この文字、いつも見るスタッフの文字だ！クリアしたんだ、俺は！次の日。ゲームマガジンさん。あ、田舎で暗そうだったんだね、最初。最初、田舎で暗そうだったのが、田舎に恋に変わったのね。はいはいはい、なるほど、なるほど。いやー、こうなんか、電車で流れていく感じ、ちょっと新鮮だね。並走電車ってそういうことか。なんか、あのような電車と繋がってたってことね。なるほど。あ、イケメンの人。イケメンの人だ。え、ってことは、もうすぐイマジナリーお姉さん来るってこと？え、俺待望のイマジナリーお姉さん来るってこと？来るんじゃない？これ、イマジナリーお姉さん。イマジナリーお姉さん来るんじゃない？あ、違うわ。違うお姉さん来たわ。キャッツ？なんか、あの T シャツ380円ぐらい売ってそう。なんか380円ぐらいで売ってそう。すげえ安そう。あー。おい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 、お前、今くんのちゃうやろ。今くんのちゃうやろ。しれっと恐怖要素を入れてくんだから、本当に。あ、イマジナリーお姉さんいた。メガネのイマジナリーお姉さん、急に不穏になるやん。急に不穏になるやん、マジで。やめてくんない？そういうの、俺好きじゃないよ。あー、主人公ちゃんが、あの日の主人公ちゃんを見て、僕が主人公になる。え、どういうこと？ちょ、声やばない、マジで。普通にやべえ声出してるよ。で、この主人公ちゃんどうなったの？別の主人公ちゃんになったってこと？ん？これまさかあれだよね。
あの改札に近いとこに行こうとか言い出さないよね、この主人新しい主人公ちゃんは。大丈夫だよね。うん。